なんだかんだ言ってこの島にも階級はある。女性と付き合ったことがないという点では同じだが、普通に話せていた奴はいる。ほら今もあんな可愛いラプンツェルと臆することなく話してやがる。俺は違う。俺は本当にキモくて臭い。女性と話すと挙動不審になってしまう。慰めはやめてくれ。どんなに見た目をまともにしようとあがいても、俺は。彼女が最初になんて言いました？それって悪いことなんですか？小鳥は臭いことを当たり前と笑った。ラプンツェル、俺の小鳥。女の子に優しくされたのなんてアイドルの握手会に行った時くらいだ。僕の隣に CD は何枚ほど100枚買った。1枚5秒で8分ちょっと。でもうまく喋れなかった。すごい高い。手をつなぐためだけに10万以上お金を使ったんでしょう。誰にでもできることではありません。そうかな。救助は得意なの。口下手なあなたが女性と喋る喜びを手に入れた。私が初めて立ち上がる。それを作業や歩みでしょうか。言われてみればそうだ。俺はちゃんと行動に起こした。 CD を買うために親の財布から金を盗んだけど。ラプンツェルはお金を要求しません。あの子は喜んで奉仕しています。もちろん握手もタダです。それ以上もラプンツェルは心の底から俺たちを、いや俺を。だって俺のもらったチョコは他のやつより大きい。これはラプニャン姫の愛。ラプンツェルを囲む罪人たちの輪。その中から一つの声が上がった。ラプニャン姫の本命は俺だ。俺のチョコが一番愛を感じる。その宣言に他の男たちもざわめいた。バカ言うな。俺の方が大きいぞ。それがしの方が形が良いでござる。僕のは厚みがある。甘みは俺の方が強い。甘いのは明らかに義理だろ。本命という言葉をめぐり、男たちは次第に目を血走らせ、彼女の本命は俺だ。悲痛な叫びをこだまさせ、不毛な喧嘩が始まった。
ちゃ前からお前が気に食わなかったんだ。それがしはお主よりモテたでござる。俺は女の子と手をつないだことがある。それメイクだろ。俺はアイドルとだぞ。なんて醜い言い争いだ。この状況を収めるには一つしかない。どうすれば？すべて義理チョコと言え、ラプンツェル。正義にひれ伏せ。ここに本命などいない。すべて義理だと言えば争いは収まる。そんな。言うんだ、ラプンツェル。彼らを助けたければ。醜い口喧嘩を続ける罪人たちを見て、ラプンツェルの瞳に涙が浮かぶ。私はみんなに笑顔になってほしくて。そうだ。だから本当のことを言うんだ。スノーの言葉に背中を押されるように、ラプンツェルは大きく息を吸った。チョコは全部本命です。私はみんなが大好きなの。瞬間、罪人たちはピタリと争いをやめ、こんなのもう戦争だろうが。全滅。あまりにも簡単に全滅。ひも手の罪人たちは折り重なるようにしてその無残な屍を晒していた。即死だなんて、そんな。彼らは喧嘩慣れをしていないから加減がわからなかったのだろう。屍を前にへたり込み、その瞳からハラハラと涙を流すラプンツェルの背中を撫でながら、この場に人魚姫がいたらさぞかし悲劇に酔うことだろうとスノーはため息をついた。せめて埋葬くらいはしてやろう。待って、スノーさん。あれ。二人の視線の先で黒い塊がうごめいた。ラプニャン好きだー。せめてあの世で一緒にいてくれよ。
罪人たちの魂がナイトメア化したのか。一通り撃退するとスノーはラプンツェルを睨みつけた。この結果を招いたのはあなたの発言だ。それは分かっているのか。そんな、私はただたくさんの男の人と仲良くしたかっただけで。その考え方が間違っているのだ。どうして？わからない。怖い。怒らないで。ラプンツェルは耳を塞ぎ、いやいやと首を振る。善悪のわからない子供のようなその姿に、スノーは喉まで出かかった言葉をぐっと飲み込んだ。ラプニャン姫、好きだ。怨霊と化した罪人たちの声に顔をしかめながら、スノーは向かってくる者たちに武器を振るう。その横では、ラプンツェルがしゃくり上げながら涙を流していた。チョコ作りは楽しかった。皆を笑顔にしたいという彼女の気持ちも本物だった。しかし、だからこそ、なぜ彼女はここまで病的に男を求めるのだ。それさえなければ。ごめんなさい。ごめんなさい。何もわからずに謝る小鳥のさえずりがスノーの心をかき乱した。感じて。ラプニャン姫、愛してる。私も。答えるな。最後までできましたね。罪人たちの魂の信号体です。みんなのおかげです。ひも手という無念にとらわれた怨霊たちの集合体はスノーの予想を超える強さを示してきた。スノーさん。ダメだ。あなたは前に出るな。怨霊の集合体がラプンツェルに襲いかかる。ラプンツェル！スノーの体がとっさにラプンツェルの前に踊り出る。そしてスノーさん！そのまま怨霊に食われた。
目の前で怨霊にスノーを食われ、ラプンツェルはガクリと膝をついた。どうしよう。誰か助けて。涙を流しながらラプンツェルは考える。スノーさんは女の人だし、見捨てて逃げてもいいんだよね。その時、チクリと指先が痛んだ。それはスノーが手当てをしてくれた切り傷の跡。女の人だけど助けたいな。でもスノーさんを助けるには男の人を倒さなきゃいけないわけで。怨霊にはついていない。それじゃもう男の人じゃない。ごめんね。あなたは男の人じゃないから。今はスノーさんの方が優先なの。どっか行って。勝てて嬉しい。怨霊たちの集合体を倒すと、チョコにまみれたスノーがゲロリと吐き出された。慌てて近寄るラプンツェルだったが、臭い。怨霊の胃の中にいたスノーは異臭を放っている。仕方なくラプンツェルは近場にあった木の枝でスノーをつついた。よかった、生きてる。ラプンツェルはほっと胸をなで下ろし、そしてくるりときびすを返した。とりあえず助け出せたし、男の人は臭くてもいいけど女の人だし。満足げに微笑んだ小鳥は新たな王子を求めてその場から立ち去った。
罪人たちは全滅しましたとさ。めでたしめでたし。いや、全然めでたくないです。良い話にまとめて終わらせようとしたのに。まあ、ぶっちゃけミスりましたよね。地元という価値観で団結していた。彼らのもとに夜にも寄ってラプンツェル。ミスりすぎでしょう、これ。スノーと合わせから化学反応を起こすかと。結果全滅。これについての感想は。笑えないですね。いました。地元のコミュニティに良かれと思って異物を放り込むとサークルクラッシュ。大変勉強になりました。今後はこの教訓を生かしてどんどん争いの種をまきましょう。楽しみですね。